どうぞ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 。今日はなぜなんで来たの、ね、来てくださったんですか。あ、映画の告知をさせていただこうと。まあじゃなきゃ来る筋合いもないわよね、本当に。どうですかこの巨大生物。生で見たのは初めてお会いした、うん、初めましてどうですか、いかがですか。初めて会ってみて印象は。あ、すごい素敵なドレスで、あの姉ちゃんドレスの向こう側見てあげてください。どうですか。すごく、うん、オーラが感じられて、うん、ちょっと、うん、オーラが感じられて半端な気持ちでお邪魔しちゃいけないなと気が引き締まりました。そんなに圧迫感ありました。なんかいや、もうリラックスしてくださいよ全然。はい、どう福岡放送れなちゃん、どう。失礼します。もう透明感が違います。準備してたんか、それ準備してたんか。透明感とかの野郎、なんだ透明感さらっと行きやがって。でよかった、お茶でも。どうぞどうぞ、ね、緊張されて、ね、ゆっくり行こう、ゆっくり行こう。もうね、みんな見てるよ今、あんたがお茶飲んでるの。みんなあんたがお茶飲んでるの見てるの。お茶飲むんやろって。ほら、かわいい。ゆっくり戻したね。ゆっくり戻したね。独特ですよね、レナちゃん。なんか独特って一言では片付けられない何かがある。持ってるよね、なんかいろいろ持ってるね、うん、いくつなんだっけ。21です。え、私もうちょっと下だと思ってた。もうちょっと若いと思ってた。大人ですよね。お酒とか飲むの。あ、苦手で飲めないんですけど、うん、飲めないです。飲めないんだね、はい、飲んだことは。苦手で飲めないんですけど、ちょっと頑張ってビールとか飲んでますだよね、今の流れなの。違うんだ、遠くばりに落ちるから、ね、もう分からへん。飲むかと思ったわ、ね、キャッチャー大変やねん。どう思います、こんな42歳。はい、いいよ、思ってる通り。思ったこと言っていいよ。もし言いにくかったら一回こっち経由してもらってもいいですよ。考えてるの今レナちゃんは、うん、せっかち関西人。はいはい、待ちます。黙んなさい、おかしいな。ゆっくりでいいのよ、ゆっくりでいいのよ。いや、でも素敵だと思います。結構考えたけど素敵なのね。そんなに尺いる素敵が、あんた。まあまあ、緊張してはるの。じゃあこのしてはるって言ってる男どう思う。今こう初対面、1対1は初めて。紅白の時にね、ちょろっとだけ。まあ、あ、ごめん、なんか華やかな話してごめんなさいね、まあ、すいませんね。ごめんなさいね、すいません。ほんと私が一番汚れです。あ、存じてます。あ、そうですか。存じてますよ。あらあらあら、はいはい、やだやだ。ギリギリ人ですからね。あら、ありがとうございます。はい、ギリギリジャニーズの方に言っていただいて。ありがとうございます。本当にどう思います、この不毛な掛け合い。どう思うこれ。この泥試合どう思います。いや、素晴らしい試合だと思う。ありがとうございます。すいません、本当にお気を使わせてもらう。改めてそう言われると本当に恥ずかしいね。可愛いね。可愛らしいね。可愛いね。そりゃ人気出るわ。なんで同じ生物のはずなのに、うん、どういうことだと思うこれ。この差はどうして生まれたんだと思う。こんなレナちゃんなりにどう思うか。ちょっとゆっくり考えてみよう。うん、全然ゆっくり考えて。もう本当のこと言ってくれていいよ。うん、話の饒舌さですかね。うん、それ答えになってる。ごめんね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 。ちょっと違ったか。ちょっと違った今。もう一回考えてみよう。もう一回ゆっくり考えて。ゆっくり考えて。焦らんでいいから。どういうことが起きたらこの差が生まれちゃうんだと思う？うん、ゆっくり行こう。ゆっくり行こうもん。
新しいテレビだねこれは。すごい。でも確実に今数字は上がってる気がする。持つね、うん、持つ、全然持つね。私たちなんだろうこれ。レナちゃんが3個という間に私たち3200文字ぐらい喋ってる。